33番です。小球 A と B を同一直線上で運動させます。A は地面から V0 で鉛直投げ上げ。B は高さ H から自由落下です。1番、打ち上げてから鉛直投げ上げを行ってから T 秒後の小球 A の高さを求めましょう。投げ上げ運動の T 秒後、時間が入っていて、変位 Y を表す式は第2式です。V0T マイナス2分の 1GT 以上。この式に代入をします。高さですから、YB イコール V0T マイナス2分の 1GT 以上となります。2番です。自由落下させてから時間 T 秒後の B の高さ YB を求めなさい。自由落下の方は、高さ H から、下った、移動した距離の式が、第2式2分の 1GT 以上で表せます。これをまず求めましょう。T 秒後ですから2分の 1GT で結構です。したがって高さ YA はH からの、高さ H からの落下距離が、これが Y、今求めた Y ですから、H マイナス2分の 1GT2 乗となります。3番、B が地面に到達するまでの時間 T1。B は自由落下をして H 落下します。ここに、この同じ式に H を代入しましょう。2分の 1G、T1 の事情。したがって T1 は H を2倍して G で割ってルートプラスを採用します。4番です。AB の運動の開始が T イコール0に同時に行われ A と B は空中で衝突した。この時刻 T2 を求めなさい。T2 秒後の、B の落下距離と A の上がった距離。上の変位ですね。この合計が H になります。という式を作ります。4番は、T2 秒後の B の落下距離は、ここに入れますと、2分の 1GT2 の事乗です。それから A の原点、地面からの距離は、この式に入れます。プラス、V0T2 マイナス2分の1GT2 の2乗。この合計が、高さ H になると衝突しているということになります。ここが消えますから、V0T2 が H になります。したがって T2 は V0 分の H となります。5番です。この衝突が空中で起こるために、V0 はどのような値でならなければならないかという問題ですが、この答えはもうすでに上の問題でヒントが描かれています。B が落下してきます。A が投げ上げをして帰っていきます。B が地面につくときに、すでに A が地面に帰ってきてしまったら空中では衝突しません。B が自由落下する時間が T1 です。地面までつくのは T1 です。衝突が起こる時刻は T2 です。つまり、衝突が起こる時間 T2 が T1 よりも手前になければいけません。地面につくよりも手前で起こらなければいけません。ということは、T1 と T2 の関係ですが、T2 が小さな値。T1 よりも小さな値。これが空中で起こるための、衝突が起こるための条件になります。T1 は G 分の 2H のルート。T2 は V0 分の H です。V0 分の H 小なり、ルート 2H 割る G となります。これを解くと、V0がとなります。